彼氏と彼の妹と呼ばれる女がホテルにチェックインし、売春一斉捜査で捕まった。彼を保釈しに行ったら、手中にキスマークだらけで、彼女が手を顔に当ててすすり泣いているのを必死に慰めていた。彼女のアパートの鍵が壊れて、すごく怖がってたから、つきっきりだったんだ。これが以前だったら、私は逆上して説明を求めていただろう。でも今回は、もう嫉妬深くて頭のおかしい彼女役はやめた。私は冷静に釈放手続きの書類にサインし、一言も発しなかった。一斉捜査チームの知人が尋ねた。ご家族ですか？私は首を振った。ただの近所です。そして下を向き、母にメールを打った。前に言ってた見合いの件、わかった。やるよ。3日で帰るから。派出所を出ると、まだ鼻をすすりながら、グイネス・アベリルが私の車の助手席に乗り込んできた。口論する気もなかったので、私はエンジンをかけた。ちょうどハンドルに手をかけたその時、彼女が私の腕を掴んだ。しかし、彼女は私を見てはいなかった。私の彼氏、ジェラード・モーゲンソールの方に向き直ったのだ。怖いの。他人の車に乗るの好きじゃない彼女は涙でいっぱいの目、赤くなった鼻でそう言った。まさに無力の権化のように見えた。私は彼女の手を振りほどいた。じゃあ降りて。車内の空気は一瞬で凍りつき、グイネスの涙がこぼれ落ち、泣き出した。後部座席からジェラードの声が鋭く飛んできた。イベイン、いつもそんなに冷たくしなくちゃダメなのか？彼女は兄の件でトラウマを抱えてるってわかってるだろ？少しは思いやりを持てないのか？彼は怒鳴りつけた。降りろ。俺が運転する。私が返事をする間もなく、彼は降り、私のドアをガタンと音を立てるほど乱暴に開け、凍えるような風を中に吹き込ませた。私は震えたが動かず、ただ座って彼を見つめていた。いつも冷静なジェラードが突然荒々しく、苛立たしげになっていた。彼は実際に私のシートベルトを外し、車から引きずり出した。私はよろめき、膝をつきそうになったが、なんとか体勢を立て直した。私を見ることもなく、彼は運転席に滑り込み、身を乗り出してグイネスの髪を優しく撫でた。さあ、泣かないで。まずは君を家に送るよ。ああ、ジェラード、あなたって優しいのね。グイネスはそう言い、私にほのかに勝ち誇ったような視線を投げかけた。車を走らせる前、ジェラードは私に一言だけ言い残した。大人なんだから、自分の帰り方は自分で考えろ。彼女を送り届けたら戻る。私は凍りつくように立ち尽くし、彼らの車が猛スピードで去っていくのを見送った。角を曲がる前に、私はあの女が身を乗り出して彼の方にキスするのを見た。ちょうどその時、スマホがブーンと震え、まだかじかんだ指で撮った。ねえ、グレンの写真、見た？グレン・ロンドン母が私に結婚させたいと言っていた男だ。背が高く、ハンサムだった。電話の向こうで、母は安堵の吐息を漏らしていた。ああ、やっと大人になったのね。お父さんも年を取ったのよ。何年も家出したあなたに怒り狂ってきたんだから。戻ってきてくれるのは良いことよ。私は街灯に群がる虫を見上げ、思考が散らばっていた。あの年、家出したのは、こんな人生は嫌だったからだ。それからジェラードに出会い、一時期は大当たりを引いたと思った。7年。私は無から有を生み出すまでのすべてを彼と共に歩んできた。でも、将来のことを口にするたび、彼はただまだ早いよと言った。そのせいで、私は静かに妊娠を中断した。一度や二度ではない。私は彼の愛だけがあれば十分だと思い込んでいた。でも今、もう我慢できない。結局、タクシーで家に帰った。
ジェラードは気が咎めたのか、ほどなくして帰宅した。私が荷造りをしているちょうどその時、彼は入ってきた。クローゼットから服が出て、そのほとんどはすでにバッグに詰められていた。なんで服を詰めてるんだ？彼は不安げに尋ねた。整理してるの私は淡々と言い、彼がさっさとシャワーを浴びてくれればと思った。彼にまとわりつく甘ったるい香水の匂いが吐き気を催させた。彼は少しためらい、何かおかしいとは感じていない様子で、独り言のように話し続けた。まあ、物を減らすのも悪くないかもな。結婚するとき、新しいのを買えばいいし。それか、もっと大きなところに引っ越すかも。どう思う？ジェラードは、私たちの未来を真剣に描いているような口調だった。彼は何度もこっそり私をちらりと見て、反応を伺っている。もちろん、気づいていたが、気づいていないふりをした。普段なら、私は有頂天で多分嬉し泣きしていただろう。でも今？彼のために涙を一滴さえ流したいとは思わなかった。私の冷たさが彼のムードをぶち壊した。彼は私が動揺していることが分かっていたが、直そうとする気はさらさらなかった。今夜彼が努力をしたという事実そのものが珍しいほどだった。シャワーを浴びに行った彼のスマホが鳴り始めた。うるさくてたまらなかったので、手に取って画面を見た。グイネスが彼に大量の写真を送っていた2人の結婚写真だ。古典的な衣装のものもあれば、モダンなスタイルのもある。胸が締め付けられた鈍く重い痛みだった。そうか、こういうことだったんだ。彼の苛立ちは私だけに向けられていた。かつて私が興奮しながら彼を結婚式の衣装を見に連れて行った時のことを思い出した。でも彼は毎回すっぽかした。どれも同じだよ。適当に選べばいいじゃないか、彼は言った。彼のあのしかめっ面は今でも記憶に焼き付いている。私に対する彼の苛立ち？それは本物だった。そして何十枚もの写真の中の優しさ？それも本物だった。一体何をしてるんだ？突然、湯気とともにジェラードがバスルームから飛び出してきて、私の手からスマホを奪い取った。あまりに乱暴に引っ張ったので、私はベッドに倒れ込んだ。プライバシーって概念がわからないのか？熱いシャワーのせいで顔は赤らんでいたが、彼の声は氷のように冷たく、背筋が寒くなった。私は自分の手を見下ろした。彼の握り方でひっかき傷ができ、血が滲んでいた。正直、彼に見つからなくても、これ以上スクロールはしなかった。以前に全部見ていたから何千ものイチャつくメッセージを。眠れない夜、真夜中から夜明けまで、すべて読み漁った夜があった。読み終わった時、目は腫れていたが、それでも平気を装い、ちょうど起きたばかりのふりをしなければならなかった。誰が予想しただろう？7年付き合って、私たちの会話はいつも私だけが小言を言い、懇願し、何かを引き出そうとしていた。たまに彼の気が向けば絵文字を一つ返してくれる程度だった。私はただの道化師だった。ごめんなさい、私はうつむき、つぶやいた。もうあなたのスマホには触らない。彼は私の反応に不意をつかれて固まった。あの写真グイネスがウェディングドレスの試着は疲れるって言うから、俺ちょっと手伝って試着させてあげただけだよ、彼はつっかえながら言った。彼女の兄が亡くなったことは知ってるだろ？彼のためにやってあげただけだ。勘違いしないでくれ。私は黙って、彼が惨めな言い訳をデタラメに並べるに任せた。カート、グイネスの兄は、かつてジェラードの友人だった。ジェラードが企業に苦労していた頃、カートは急いで USB メモリーを届けに行ったが、交通事故に遭った。緊急救命室に運ばれたが、助からなかった。死ぬ間際、彼はジェラードに妹の面倒を見るよう約束させた。
そしてジェラードはその約束を守った。彼女の面倒をとてもよく見た。最初は距離を置いた心配だったのが、彼女の生活の些細なことにも首を突っ込むようになった。私は鼻をすすった。完全に去るまで残り数日しかない。もう何かを隠しておく意味はないと思った。私が勘違いするのは心配しないで私は優しく言った。正直、あなたとグイネスが結婚したらお似合いだと思うよ。言い終わらないうちに彼の手が私の頬を打った。バシッという音が鋭く響いた。一体、お前はどうかしてるんだ？彼は叫んだ。グイネスは俺を兄貴だと思ってるだけだ。彼女がお前みたいに安っぽい女だと思うのか？頬のヒリヒリとした痛みは火のように熱かった。そうだ、グイネスは私とは違う。彼女は安っぽい浮気相手みたいに彼に自分から迫ったりしない。涙が目に溢れたが、こぼれ落ちる前に彼の顔にかすかな強硬の色が走るのを捉えた。彼の口調は柔らかくなった。俺、あんなつもりじゃなかった。ごめん。一瞬、すべてを打ち明けたいと思った。ジェラード、私、結婚する。しかし、彼の着信音が私の言葉を遮った。彼は電話に出て、女の声が寝室の冷たい静寂に響き渡った。ジェラード。悪夢を見ちゃった。兄貴の夢すごく怖いの。おい、大丈夫だ。今すぐ行くからな。ジェラードの声は焦りに満ち、見つけた服を適当に着て出かけようとした。ドアに手をかけたとき、彼は何かを思い出したように立ち止まった。さっき何か言おうとしてたな。でも私はすでに感情をしまい込んでいた。なんでもない。戻ってから話すよ。翌朝、目を覚ますと、ベッドは空っぽで、彼のそばは手つかずだった。出発を予定していたまであと数日しかなかったので、私は仕事を辞めることにした。昨夜詰めた服のほとんどは寄付するつもりだった。バッグを外に運び出して配達員と待ち合わせようとしたが、向かい側の騒ぎに足を止められた。そこは新品の家具を運び込む作業員でごった返していた。人混みの中でも私の目は瞬時にジェラードを見つけた。彼はグイネスの肩を抱き、作業員に家具の配置を指示していた。その細部へのこだわり？まさに典型的なジェラードだった。私たちが同居を始めた時、彼も同じことをした仕事を休んで、すべてに自ら目を光らせた。家はちょうど良いと感じるものでなくちゃね。彼はあの時そう言った。でも今、私たちが共有した家には、彼の痕跡はほとんど残っていない。お嬢さん？ねえ、お嬢さん？お客様の送り状番号は？配達員の声に私は我に返った。その騒ぎが彼らの注意も引いたようで、気づく間もなく配達員が去るとすぐにグイネスが跳ねるように出てきた。ねえ、彼女は切り出した。私、悪夢を見すぎちゃって、ジェラードがこの部屋を買ってくれたの。これでお隣さんだよ。彼女は身を乗り出し、大きく見開いた無垢な芝居を大げさに演じた。彼女の誇張された瞬きは、ほとんど滑稽でした。でも私は、どんなに頑張っても彼女を好きになることはできなかった。私は去ろうとしたが、遠くへ行く前に、彼女が突然よろめき、後ろに倒れ込んだ。まるで見えない力に押されたかのように。彼女はキャビネットを運んでいた作業員にぶつかり、腰のあたりで角に打ちつけた。キャー。彼女の痛みに満ちた叫び声には涙が混じっており、その声にジェラードが駆けつけてきた。彼はすぐに彼女を引き起こし、手で彼女が打った場所を優しくマッサージした。彼からは心配の波が押し寄せていた。イベイン、嫉妬深いガキみたいな真似はやめてくれないか？彼の信じられないという口調は、
彼の言葉と同じぐらい私を傷つけた。グイネスは青ざめた顔で弱々しく手を振り始めた。ジェラード、やめて彼女に怒らないで。これは私が悪いの彼女は言った。引っ越してきて迷惑かけるべきじゃなかった。私はただここにいるべきじゃないんだ。そんなこと言うなジェラードは答えた。君は俺の妹だ。こめかみがズキンと痛んだ。彼らの小さな家族の絆の芝居を何度も見せられるのは吐き気がした。ドアを閉めようとする前にジェラードが手でそれを遮った。イベイン、グイネスに謝れ。もう我慢できなかった。私がしてないことで一体なぜ謝らないといけないのよ。お前はもっとひどいことを何度もしてきただろうが。彼は言い返した。私は苦い笑いを漏らした。彼はいつも見たいものだけを見る。一方のグイネスはまるで殉教者のように首を振った。私のせいで喧嘩しないで。ごめんなさい私がちゃんと立てなかったのが悪いの。ジェラードは彼女の手を握り、まるで私が悪者のように睨んだ。お前がそんな奴だとは気づかなかった彼は言った。なんて強量で意地悪なんだちっぽけなことすら許せないのか。彼の言葉は認めたくないほど深くナイフのように突き刺さった。それでも私は謝らなかった。グイネスが痛い痛いとしきりに言うので、ジェラードは彼女を抱き上げ、階下へと運んでいった。彼の背中が遠ざかっていくのを見ながら、自分も病院に行かなければならないことをふと思い出した。睡眠はずっとめちゃくちゃだった。いつから不眠症になったのか、はっきりとさえ思い出せない。メラトニンの瓶を何本も開けた後、ようやく本格的に見てもらうことにした。今日の病院はあまり混んでおらず、処方箋はすぐに手に入った。でも、出口へ向かう途中、また彼らを見かけた。別に驚きはないここは私たちの家から最も近い病院なのだから。グイネスはジェラードの腕の中、お姫様のように抱かれ、彼は片手で彼女の薬を持っていた。通りすがりの人々は思わず彼らを見つめ、羨望の色を隠せない。あの彼氏見てよ妊婦が自分の男に肘でつつきながら言うのを耳にした。グイネスは恥ずかしそうにしていたが、ジェラードは気にしていないようだった。私たちはちょうどエレベーター前で鉢合わせた。私はあまり話さなかったが、グイネスが彼の腕の中でそわそわし始めた。彼女の顔は真っ赤だった。ジェラード、もう下ろして。ジェラードは顔をしかめた。怪我してるんだろ。じっとしてろ。そして突然、私の方に向き直った。お前はここで何してる？病気なのか？私は手にした薬の瓶を掲げた。ただの不眠症。彼は考え込むように一瞬止まった。秘書にラベンダーを買わせるよ。寝室に置いておけ。少しは楽になるかも。彼は他に何か言おうとしたが、腕の中の娘に遮られた。グイネスが子猫のようにかすかにすすり泣いた。エレベーターは降り続けた突然、ドンという大きな音とともに完全に止まった。明かりが消えた。真っ暗闇の中で私はしゃがみ込んだ。全身が震え始めた。私は暗闇が怖い。ジェラードは忘れていなかった。彼は私に呼びかけた。イベイン？イベイン、大丈夫か？私は震える声で返した。うん。グイネス、ちょっと降りて彼は言った。イベインは暗闇が怖いんだ。しかし、グイネスが隅でそっとすすり泣き始めた。私だって怖いよ、ジェラード。降ろさないで。その後、ジェラードは私に何も言わなかった。彼の注意はすべて彼女に向けられ、あの優しい声で彼女をなだめていた。一方、私の手のひらは汗ばみ、体の震えが止まらなかった。これは初めてのことではなかった。何年も前、
ジェラードと私はエレベーターに閉じ込められたことがあった。明かりが消え、階と階の間で立ち往生したのだ。怖くて涙も出ず、ただ震え、冷や汗をかいていた。あの時、ジェラードは私を抱きしめてくれた。彼は潔癖症で、どんな乱雑さも嫌うが、あの日はとても優しく抱きしめてくれた。文句一つ、嫌悪感一つなく。まるで今グーイネスを慰めているように。ジェラード私は囁いた。暗闇は私を無力に感じさせた。涙が頬を伝った。私はまた彼の腕の温かさを渇望していた。しかし、彼はその小さく愚かな望みを打ち砕いた。彼はこう返した。グーイネスは怪我してるんだ。私はもう何も言わなかった。ただ腕に頭をうずめ、黙っていた。永遠のように感じた後、明かりがチカチカとつき、エレベーターが再び動き出した。1階に着くや否や、私はよろめきながら立ち上がり、外へと駆け出した。家に着いた時も、まだ放心状態だった。母がウェディングドレスを選ぶようにと写真を送ってきたが、集中できなかった。ただ座って、時計の針が進むのを静かに見つめていた。どれくらい経ったかわからないが、ジェラードが帰ってきた。彼はラベンダーの花束とテイクアウトの袋を持って入ってきた。開けてみた。ロブスタービスクの容器だ。ジェラードは私が甲殻類アレルギーだということを忘れていた。彼は気づきさえしなかった。ただ、申し訳なさそうにつぶやいた。まだ食べてないだろ？温かいうちに食べておけ。私は蓋を開け、最後の一滴まで完食した。ジンハシカはほぼ瞬時に出たが、気にしなかった。明日、夕飯に戻ってきて私は言った。あなたの誕生日だもの。彼は驚いて固まったが、すぐに早くもうなずいた。私は立ち上がり、抗ヒスタミン剤を飲みに行った。料理を作ることは、私の得意分野ではなかった。唯一、まあまあ作れると言えるのは、誕生日スパゲッティくらいだ。でも今夜は、何をどうやってもうまくいかない。無駄にしたくなかったので、失敗作を無理やり食べた。私は時計に気を配った。ジェラードが帰宅して誕生日のディナーを食べたら、私は去る。今回は永遠に。でも、彼は現れなかった。代わりに、電話がかかってきた。グーイネスが料理中に指をやけどしちゃって。病院に連れて行かないと彼は言った。お前は先に食べててくれ。彼の嘘はいつもひどいものだった。私のメインのFacebookアカウントでは彼の投稿はもう見えなくなっていた。でも私の裏アカウント？そこにはすべてが表示されていた彼とグーイネスがケーキの横に立ち、背景に紙吹雪が浮かび、宙に止まり、二人が手をつないで笑っている写真。もしもし？もしもし？ジェラードの声が私を現実に引き戻した。彼はまだ電話中だった。私はただ、ゆっくりと震える息を吐いた。ああ、いいよ。急がなくて。それから、裏アカウントから彼の投稿にいいねを押した。スパゲッティをまっすぐゴミ箱に放り込んだ。ジェラードはもう私を愛していない。彼を解放してあげた方が、彼も幸せになれるだろう。だから私はスーツケースを家から引きずり出した。途中、グーイネスとジェラードの何年にもわたるイチャつきの証拠をすべてまとめ、メインの Facebook アカウントに投稿した。多くの共通の知人が目にするだろう。私が去るなら、まあ静かに去るつもりはない。飛行機が離陸する前に、私はジェラードに最後のメッセージを送った。お誕生日おめでとう。さようなら。別れを告げることすらわざわざ言わなかった。7年付き合って約束もないそもそも別れるほどの関係でもなかった。中絶さえも彼にとっては何の意味もないただの
彼のめちゃくちゃな人生の巻き添え被害に過ぎない。携帯電話の電源を切る直前に着信が殺到し始め、うっかり一通取ってしまった。